どうも、単独歩行者です。先日誕生日を迎えまして、すっかりおじさんと呼ばれる年齢になりました。ところで、バイク界隈で時折話題になるナンシーおじさんですが、皆さんは遭遇したことありますか？ナンシーおじさんとは、他人のバイクを見下し、一方で自分のバイクの排気量を自慢して優位性をアピールする人を指すそうですが、私自身はまだ遭遇したことがありません。ナンシーおじさんのエピソードをお持ちの方や、自分がまさにナンシーおじさんだと思っている方は、ぜひコメントでエピソードを教えてください。この話題について語りたくなった理由は、一つの疑問が頭に浮かんだからです。それは、排気量マウントなどの問題よりも前に、初対面の人に話しかけられること自体、嫌じゃないですか、という疑問です。自分のバイクの排気量を自慢し、他のバイク乗りに対して優越感を示す自己中心的な行動は、他人を不快にする一因であることは間違いありません。しかし、そのような人は、排気量以外の話題であっても、手段を変えて何度でも話しかけてくるのではないでしょうか。特に女性ライダーは話しかけられるケースが多いようですが、小排気量バイクに乗っていたら、それナンシーと言われ、大排気量バイクに乗っていたら、女性が大型なんてと言われる状況は容易に想像できますね。とにかく自分の話を聞いてほしい、大排気量バイクに乗ることの優越感を自慢したいという欲望を抑えられないナンシーおじさんですが、初対面の人に話しかけるのが好ましいかはさておき、あまりにもコミュニケーションの取り方が雑な気がします。私たちはしばしば所有物を自己の一部として認識する拡張自我の視点を持っています。初対面の人との会話で年齢差があり、共通の話題がバイクだけの時、自分のバイクが見下されると、それが会話を盛り上げるどころか、むしろ逆効果になりますね。ぜひナンシーおじさんたちは、我々が話をしたくなるような会話スキルを習得した後に話しかけていただけると嬉しいですね。でも話しかけられない方がいいですね。実際の問題は、ナンシーおじさんに話しかけられた場合、どのように対応すべきかということです。私の動画を視聴している方ならご存知かもしれませんが、私は話しかけられるのが得意ではないので、基本的にバイク乗りが集まる場所にはあまり足を運びません。しかし、美しい景色や楽しいワインディングが堪能できるツーリングスポットに行けないのは本当にもったいないですよね。だから他にどんな対策があるかを考えてみましょう。まず、私はあまり話しかけられることはないのですが、それでも何らかの理由で話しかけられた場合は、大抵は相手の話を聞くことにしていますね。ただ、これは私自身が話し下手なため、スムーズに会話を終わらせる方法が思いつかないからです。それに、たとえ話しかけられたとしても1時間や2時間も話すわけではないので、まあ、一応聞いているという感じですね。少々の時間が取られることを許容できる方であれば、この方法は最も無難な選択かもしれません。しかし、話を聞いていると、一緒にツーリングしようと提案される可能性も高まるかもしれません。だから、その点には注意が必要かもしれませんね。話が通じそうな相手であれば、丁寧に断るというのも一つの選択肢ですね。例えば、今は一人、または仲間との時間を大切にしたいので、すみません、と伝えるだけでも効果的かもしれません。もし丁寧に断ったにもかかわらず怒る人がいたら、それはさすがに問題ですが、通常は礼儀正しく伝えれば怒る人は少ないと思います。最終手段としては、無視するという方法が最も効果的かもしれません。ナンシーおじさんの気配を感じたら、すぐにその場を離れる。そして、もし話しかけられたら、完全に無視するという選択肢もありますね。ただし、この方法は他の方法に比べて相手を怒らせる可能性が高いかもしれないので、十分に注意が必要です。これらの対策が存在するものの、そもそもこれらを考えること自体が不毛ですよね。それ以外にも、無断でバイクにまたがる人、バイクを触れてくる人、ツーリング中に追跡してくる人など、もはや都市伝説のような人も存在することを考えると、
やはり人が少ない場所でツーリングを楽しむのが一番良いのかもしれません。いろいろな対策を考えてみましたが、相手を怒らせてしまった場合や事態が手に負えなくなった場合はためらわずに警察を呼ぶ、または呼んでもらうのが最善だと思います。ただ私はそうした極度に迷惑な人はまずいないと信じたいですね。ツーリングスポットなどでは仲間意識が強まり、人々と話すことを望む気持ちは十分に理解できますが、人々の考え方は様々であることを理解し、皆が心地よくバイクに乗り続けられる環境を作れると良いと私は思います。と、本日はこんな話題でしたがいかがでしたでしょうか。この問題について、ぜひ皆さんの意見もコメント欄でお聞かせください。また動画も上げますので、チャンネル登録していただけると嬉しいです。では、また次の動画で。